これうまそうだなこれ。これうめえわ。これでかいな。いやでかいよ。今日もでかいな。いやでもこのレーターうまかったですね。See you later。この間これで焼き芋もやったし、チャーハンでこの沖にポンって放り込む。ああなるほどなるほど。はい、ブンブンアイム YouTube。今日はね、豚バラニンニク生姜焼き、スタミナ生姜焼きみたいな感じで。ジェイクさんとキャンプ場に行って、飯を炊いてうまい男飯を作ろうと思います。じゃあキャンプ場へ行こう。あっちかな。だいたいお米の重量に対して、通常1.3をかけるんですよね。だいたい 100g だったらそれかける 1.3、1.35 ぐらいなんですけど、まあ好みがあるんで水加減であるんですけど、多分キャンプでやる場合はちょっと何回かやった経験上 1.4 ぐらいかけるといいかなと思うんですよね。で火力が強かったりすると思うので、でそのくらいでやりたいと思います今日。なんでぜひ皆さんも参考にしていただければと思います。はい。で今日ジェイクさんのはこれ300今 11? ありますね。ありますね。ちょっと少なめで控えめで。はい。でこれにかけると 311×1.4 と 435。はい。でこれグラムでも別に構わないので、水をここに435。入れますね。はい。こう見ると結構ありますよね。そうですね。まあ確かにちょっとこの間がちょっとすごかったっちゃすごかった。この間400ありましたからね。でまあこれでだいたい30分水を吸わせるといいですね。30分以上。冬場だったらもうちょっとした方がいいんですけど。ガリバタチキンですね。ガリバタチキンをね。ガリバタチキンじゃない。ガリバタ、豚バラですね。豚バラ。まあ生姜焼きをなんですけど、ニンニクもたっぷり入ってるし、結構ガツンとくる感じ。で豚バラ肉を使ってでバターで、炒めると。ちょっと男飯ですね。いやもう絶対うまいですね。それを作ります。なんで火を起こしていきましょうね。力の入れ方がちょっと最初難しいというか。パパすごい。うわ腹立つ。うわなるほど。いいですね。いいですね。よし。つきましたね。来ましたね。いやいいね。ファイヤー。いや今日もいい燃え加減だこれは。いいですね。火を見てると本当最高。それではセットを。セットします。だいぶいい感じ。煙が来てるよ。いや煙は運がつきますから。もらっとこう。髪の毛生えちゃう。
なんかよく高善寺でやったような気がする。これこうやってこうやって。心にいただきました。最初は小さくね燃え出して絶頂期があってだんだん灰になってなるほど。炭になって死んでいく。なるほど。明日のジョーですよ。激しい。いやーねもう人の一生ですよね。焚き火とは人の一生である。ちょっと名言が出ちゃいましたね。名言出ちゃいましたね。出ちゃいましたね。調子がいいなちょっと。この間これで焼き芋もやったんですけど、めっちゃうまくできますね。この沖にポンって放り込むだけで。ああなるほどなるほど。Butter. Yeah. Oh, butter. Yeah. Butter. おジュワーがすごい。肉。おー、肉。いい音だぜ。うわいい音だぜ、ベイビー。ー。うわー。今最高潮ですうね。ん、もう火もすごい。うわー、すごい。うわー、すごいすごい。いいね。あー、すごい。いやー。やっべえ、牛丼みたい。本当ですね。牛丼っぽくなってきた。どうですかね。うわ完成です。ー、バラ寿司。うわー、これうまそうだな、これ。盛り付けていきましょう。来ましたー。うわ、すっごい、これ。うわすごい。まだく、レターをね。レーターをね、やっぱりね。レター。レーターたくさんです。See you later. すごいね、今座った瞬間にグッとめり込んだ。地面がめり込んだ、今。ちょっとね、舌がぬかるみだからちょっと、ね。いやー、これですよ、これ。何これ。でかいな。いや、でかいよ。今日もでかいな。これでかい。これなんかご飯の量もなんかこの間とあんまり変わんなくないですか？そうですかね。いや、これ絶対うまいぜ。どうぞ。よし、じゃあいただきます。パリ。おう、つかみ方があれですすげえワイルドな男飯だ。よし。いただきます。そうだこれ。あー、うまい。バター効いてます？バターめっちゃ効いてる。いや、バター。いやうまい、これ。いやー、バターン出ちゃいましたね。いやバターン出ちゃいましたよ。ちょっと。いやー、バカン。いうやー、ーバわー、うまい。いや、このまた冷タンとかかかったご飯ターン。ちょもっ。と味しみしみですけど。いや、すごいよ。いいです、これ。いいですああ、うまい。あ、これ、いや、肉もめっちゃ柔らかいし。うん、柔らかいです。ね、柔らかいですね。あー、つけといたからよかったかな。ああ、うまい。うまそう。あ、こ
れはいけちゃうな、やっぱり。これ今日のまたペロリオンだと楽しみですね、これ。やべえ、プレッシャー。今。ペロリオン。うわ。よし、いただきます。ね。すんげえしみしみ。うん。うまい。これ飯いけちゃうわ、これは。あ、うまいわ。あ、これうめえわ。完食です。ああ。ジェイク村上選手、会長に。終わりの時間が迫ってまいりました。もうちょっとね。もうちょいです。本当に。本当ペロリです。本当ペロリですね。今多分彼は頭の中でどういうダンスをしようかと考えていることです。そうか、この後ペロリオン。ああ、やばい。今せっかく考える時間があったのに。あ、なんだ俺考えてると思った。いやー、そう食うのに夢中だったわけですね。やばい、無心で食ってた。俺ちゃっかりどう考えてるかなと思ったら。いや、もう最後ね。最後もう一口です。いただきます。美味しかったペロリはい、ペロリオンのね。ペロリから来る無策から来るペロリ温度ペロリペロリ前を隠さず後ろ隠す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 ペロリイエオッケー。なんかいつも前ばっかだったんだね。ちょっとね、なんか後ろに行きたかったんですよね。やべ、マジゲップが出た。マジ、今ちょっと、事故りそうでした。今。事故る。やばい、今、これもちょっとこれ、ぐっと来たのはこらえましたから。やっぱりね、こらえてこその、忍というね。なんで忍なんだ、そこだけ。耐え忍ですね。耐え忍ですね。もう、ね、なんだっけ、名は体を表す。ね、やっぱり。自動車教習所行った時に、君は、名前は忍だって言うのに、なんかあんまり我慢できない人なんだねって言われたんですけど。バカバカ野郎ですね。ふざけんじゃねえよ。今はもっと耐えれねえんだよ。いやーでもこのレーターうまかったですね。See you later.